はい、では AI を活用したバイオデータ可視化サービスということで、遺伝子やバイオデータをいいことに使いたい川端亮へ発表させていただきます。皆さん、遺伝子検査ってやったことある人っていますかね？まあ、あまりないですよね。あとバイオデータ、例えばロギング、スマートウォッチとかで生体データ、まあ、体温とか心拍数とか、さまざまなデータ取られてると思うんですけれども、それを使って生活習慣改善に役立ててる方、まあ、なかなかいないんじゃないでしょうか。データって今さまざまなデータが集まりつつ取れつつある、だけどそれを実際のソリューションとして生活に落とし込めてるってことってなかなかなかったりします。それっていうのが、まあ、仮説としてこういった遺伝子のデータとか、まあ、そういった生体情報っていうのは人間がそのまま見ても解釈しづらい、そしてさらにパーソナライズちゃんとしないといけないので、今までのハードコーディング、エンジニアリングだと、さまざまな事業者さんが本当に一人一人パーソナライズしたようなサービスに落とし込むとかなかなかできなかった。でも今 AI が出てきたことによって、それらのデータっていうのを分かりやすく解釈して人に伝える、そういったことができる土壌っていうのが集まりできつつあると思っています。で、私たちはそのバイオデータを AI を使ってさまざまな事業に分かりやすく連携することで、さまざまな事業、あらゆるサービスに遺伝子データ、そういったバイオデータっていうのを活用されて、人がより生きやすい世界、人が社会に合わせるんじゃなくて社会の方が人に合ってくれるような生きやすい世界を作りたいなというふうに思っています。ただ遺伝子データもしくはバイオデータ、そういったところの活用には今さまざまな問題があります。結局導入が進まないのは3つの問題、やりたいと思っている事業様きっとたくさんいらっしゃると思うんですけれども、まあ、それをどう活用すればいいかわからない、データをどう差別化したらいいのかわからなかったり、まあ、価値向上に結局どう寄与するか、それを使った結果どう事業が儲かるのかとか差別化できるのか、で解析会社さん、それをやろうとしている会社さん、なかなかそのバイオデータだけを解析している会社さんというのはサービスやシステムを作れる会社さんが少なかったり、まあ、現状のサービスだと結局紙とか PDF とかいう情報の形で渡されるので、もう本当はソリューションに落とし込んだこまめなパーソナリティ、そういったところまでできてなかったりします。ということで私たちの戦略、一つはバイオデータをスマートに活用できる AI のシステム SaaS として提供することで、まあ、どんな事業者でも簡単に遺伝子とかそういったバイオデータを連携することができる。もう一つはハンズオンズの支援、そういったパーソナライズしたサービスを、新しい価値を作るサービスというのをスクラッチで作ったり新規事業として作ったりするのを、私たちはがっつり使って入ってサポートするということで、こういったデータを使った新しい事業というのを次々に作り出すということで、消費者が分かりやすい、事業者がサービス価値向上できる、解析会社が、まあ、連携して解析に注力できる、そういった、まあ、インテグレーターとして私たちは戦っていきたいと思っています。で、一体なんかちょっとふわふわした話をしてしまったと思うんですけれども、まあ、具体例として今1個MOC33万ブースで伝授をしてるんですけれども、食事のメニューを自動で出してくれる AI というものを私たちは作りました。例えばこのフィットネス事業者とかトレーニングで鶏ささみとブロッコリーばっかり食べてる人がいると思うんですけれども、まあ、例えばそういうことをすると脂肪分が逆に足りなくさすぎて過食に陥ってリバウンドしちゃったりとか、まあ、今は既存のあんまり正しいと言えないような知識でダイエットが行われているといった現状があったりします。といったところで、私たちはそういった個人のデータに最適な食事メニューという形で分かりやすく提示することで、無理なく痩せられるようなメニューの提示というのをお試しで作ってみました。で、実際にちょっとここには落とし込めなかった、資料で落とし込めなかったんですけれども、実際のトレーナーのジムの方とか、あと受ける消費者の方に体験してみた結果、かなり好評を得ていて、これならまあ10万円とか月料理まで作ってくるなら払いたいと言っている方も出てきているかなという、ニーズというところの点でかなり検証が進んでいるかなと、ニーズがあるのかなと思ってますというところで、まあ、実際この食トレ AI、ちょっと今思ったんですけど、ちょっと致命的な欠陥があって、ちょっと私たちのブースで体重とか身長を入力しないといけないのでバレてしまうんですけれども、まあ、それの差し支えないよっていう方はぜひポチッとして10秒でメニューを生成してみてください。というところで、こういった遺伝子情報、こういった遺伝子情報の市場というのは今ものすごい成長をしています。まあ、AI の市場も言わずもがなです。こういった市場の拡大に合わせて、私たちは行動データと遺伝子データが集まり、新しい価値を創出するエコシステムというのを作りたいと思っています。まあ、まずはアジャイルで素早く事業者を検証できるようなサービスを作っていく、そういった組織を作って、どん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 情報が集まってきたら、それをベースにしたマーケットプラットフォーム、そしてさらに今読むだけじゃなくて書くといったところを人類は技術手に入れているので、そういった遺伝子情報、行動データが結びつくところから新しい生物材料とか価値が生み出されているような世界観を作っていきたいと思っています。というところで、私たち早速今までの取り組みとして OICC、 そして FTC、 福島ベンチャーアワードで優勝いただくなど、まだまだ企業前の段階ですけど、着実に歩を進めているかなと思っています。ということで、遺伝子情報テクノロジーを使ってゲノムテック AI ビジネスのマルチスキルを持つ組織を作りたいということで、今仲間を集まりつつあるといった状況でございます。
でぜひ福島というところでまず福島の事業者様からのお話をいただいていて、そういった地域のつながりをきっかけにしてさらに福島、そして福島県外世界へとデータだけじゃなくて事業レベルで連携して世界観が広がっていくような世界を作りたいと思っております。ということでぜひ遺伝子サーブ作ってみたいよという事業者様お声掛けいただけたらと思いますのでよろしくお願いいたします。発表終わります。ありがとうございました。